あ、もういいですか。はい、はい、こんばんは、発表します。はい、まず自己紹介させてください。角田です。エースって呼ばれてます。フリーランスエンジニアです。はい、こんなことやってます。八王子 PM と群馬ウェブにちょくちょく参加させてもらってます。はい、群馬です。はい、ちょっと言いたいことがあるんですけど、さっきツイッター見てたらですね、こんなのが上がってまして、ちょっと拡大しますけど、あ、もうあります、はい、後で謝りに行きます。はい、本題いきます。はい、RSS をざっくりクロールしているフォーにパースするということで、ちょっと真面目な話をします。はい、ですね、フィートウィンドウというサービスをやってまして、ちょっとデモしますけど、あ、今の関係ないです。はい、こういうサービスで、RSS の、URL を入れるとブログパーツを生成してくれるというサービスになります。今 YAPC の URL 入れてみましたけど、はい、こんな感じで、はい、ムズニオンさんが映ってますね、はい、で下にコードが出てきて、これをブログに貼り付けるとブログパーツが生成されるという、はい、で有名どころだと Linux.org とかにも使われてて、右 のなんかスクロールしてる部分なんですけど、はいはい、でこのサービスを運営してて、行き詰まったこととかをちょっと紹介しようと思います。でシステム構成こんな感じで、よくあるやつ、モジョリシャスとエンジン X とスターマンと、よくあるやつなんですけど、RSS を解析して整形してブログパースとして出力。はい、まず事例紹介、クロール編なんですけど、IP ユーザーエージェントがブロックされてクロールできない。基本的には配信元に連絡して、解除してもらったりするんですけど、連絡がつかない場合はプロキシサービスを利用して、回避していると。こちらのアドレスが Google が提供しているプロキシなんですけど、ここ の URL イコールの部分に指定してあげると Google を経由してアクセスができると。大体アクセスできます。はい、続いてパース編なんですけど、ですね、パースするのにモジョドムというモジュールを使ってまして、パースできない RSS があってサービスがダウンする事態になってしまったんですね。でこれが問題の RSS なんですけど。はい。で原因はモジョドムのバグなんですけど、まあ、壊れてるタグをパースできないっていう。でですね、まあ、バージョンアップすればいいんでしょうけど、今後のことも考えて、ちょっとゆるふわにパースしようということで、正規表現でかなり緩い感じにやっております。はい、こんな感じなんですけど、でまとめとしてですね、まあ、ざっくりゆるふわって書きましたけど、要するにですね、ユーザビリティを考えて、できるだけクロールして、できるだけパースしてあげよう、そういう姿勢が大事なんじゃないかなと思った次第であります。はい、ですね、最後になりますけど、はい、アットマークエースプロジェクトについてやってます。これに興味がある人はフォローしてください。はい、お願いします。ありがとうございます。